皆さんこんにちは。今日から5連休で皆さん温泉も行かなくて山も行かなくてここに朝日ホール来ていただいて本当にありがとうございました。日本は秋というと芸術の秋、食欲の秋、文化の秋。今日は皆さん隣の築地でいろいろ美味しい魚料理食べたかな。今日は短い時間でこの3枚楽しんでいただければ嬉しいと思います。まず私から2曲、カッチニ作曲の歌を歌います。1曲目はアマリリという曲です。この曲はオペラの中のアリアではなく最初から特殊歌曲として作曲されたもの。アマリリの切ない愛情を歌った歌です。イタリア歌曲の中の古典の中の古典です。それでは2曲目は私よく歌っているのアベマリア。どうしても皆さん最初のこのアベマリア聞きたいリクエストされて今日ももう一回歌います。アベマリアのアベというのはラテン語でおめでとうということです。栄えあれという意味あります。それではこの2曲続けてお聴きください。Oh.
曲でした。今日のプログラムは私のコンサートはいつもの通りじゃなくて、前半は世界のいろんな名曲とアリアも入れました。やっぱり皆さんね、肩を凝らないようにリラックスできるように、あんまり眠くならないようにプログラムを作りました。ですから私、古典のイタリア2曲を終わったの後はお兄さんから1曲のオペラを歌います。このヴェルディの作曲のシーモン・ボクネガラの中に悲しいお父さんの胸という曲、自分のね、せいで自分の娘が亡くなって、お父さんの悲しい気持ちでこの曲を歌いました。それではこの曲をお聴きください。
今日のコンサートには、アメリカからわざわざ来たお客さんもいるし、中国から来たお客さんも十何人もいらっしゃいます。だから後でちょっと一言中国語でちょっと説明したいと思います。特にこの月の曲日本の歌をこの中国人のお客さんに紹介したいと思います。最近日本に来た中国人の観光者は銀座で爆買いして、とてもいいことですが、でも私はどうしても日本の国民たちの日常生活をちょっと体験してもらいたい。こういうような皆さんね、気楽にコンサートも聴いて、それでね、おいしいもの食べて、これすべて日本のおもてなしですから。だからその私の友達はすぐ十何人連れてきました。本当に心から感謝します。まず次の曲は、砂山という日本の昔の歌。私日本に来て23年になります。本当に歌えば歌うほど日本の歌好きになります。この曲は新潟県のところ、日本海のところの歌で、昔のその漁師たちの家族とかその悲しいの思いでね、この歌から表現しています。日本の歌はその一番難しいのは何でしょう。皆さんね、日本人だと思うんですけど、なかなか分からないところがあるんですよ。私の芸大の先生は、日本の歌曲の真髄はその悲しさ、それは歌えないと日本の歌曲と言えない。それではこの砂山と、もう一曲は工場の月変わります。私日本に来て、23年ずっと工場の月を歌っています。実は私小学生の時にもう日本にこの工場の月も歌ったんですよ。もちろん中国語でね。今回はこの工場の月を朝日このホール の情報を見てこの曲聴きたい、その方もいます。どうしてもこの曲聴きたくてチケットを買ってみます。だからもう一度ここでに工場の月を歌います。今天我唱两首日本歌曲，一首是《沙山》，是在日本海那边的歌曲，表现了那里的那个人民的非常那个以前啊，几十年以前的生活。大家坐船出去，他们能不能回来，非常担心的家族的这些心情。下一首歌呢是《荒城之月》。荒城之月和中国的一个杜甫的春望这个汉诗很相近，如果大家有兴趣，就是 internet 就是把这个查一下，这个口诀呢，荒城之月和这个春望非常相似。それではこの2曲続けてお聴きください。Oh,
次のまだお兄さんから、早いな、私まだ喋っているところで、じゃあ私主役のところ立たないで。まあ、この曲は今度ね、あのゴルコ の, あのドイツ の, あのオペラなんですけど、少しね、あの難しいの話なんで、ユーリディスね、あのオフェオの彼女ユーリディスというもう亡くなって、彼はすごく悲しくて、悲しい歌たくさん歌って、そしたら愛のお神様も感動されて、じゃあ君はその天国いて彼女に連れてきて、 それかあのその条件としては絶対彼女の顔を見てはいけない。その時ユリツと、ね、一緒に連れてきての途中でユリツどうしてもあのオフィオ私の顔を見て、私の顔を見て、もう私愛しないのとすごく悲しいの話しかけて、でもあのオフィオはどうしても我慢できなくて彼女を見たんですよ。そうしたらまた死んじゃった。それでまたこの曲を歌って、また愛の神様を感動されて、じゃあまた彼女をまた生きているようになりましたという歌です。それではお聴きください。
いや、お兄さんの響きは本当にもうそろそろ還暦になるんですけど、あ、まだこんなにね声出るのは、それでは最後のね、あの3曲をね、今日はまあまあのイメージの曲を私は用意しました。実は私日本に来て23年、ほとんどふるさと北京帰っていないし、私のお母さんは兄弟こんなにオペラ歌手育ったっていうのはね、あのなかなか私のコンサートほとんど来たことないんですよ、2回だけかな、5年前1回北京で、それから8年前に軽井沢のオーガホールで2回しか弾いてなかったんですよ。今日はこの会場を借りて皆さんの力をいただいて、少しでもお母さんに親孝行しようかな、しようと思って、わざわざ北京からお母さん呼んできました。いや、なんか皆さんお母さんの拍手私より大きいかな。羨ましい。ということで、今日はねお母さんにプレゼントとしてこの兄弟の2人の姿を見せたいと思います。だから皆さん本当に皆さんね、もっと深く御礼あげたいと思います。1曲目は日本のお母さんの歌、母の声。この曲は非常に短い曲ですけど、非常に美しい、レベル高いの歌曲と言われました。それから2曲目はイタリアのママという曲、全然違うね、あの日本からイタリア行きます。その曲はイタリアカンゾーネらしいの曲ですから、それ3曲、もう1曲中国語のママの歌、その中国の歌を後でもう1回説明したいと思います。まず日本のママとイタリアのママお聴きください。
それでは最後の曲は中国のママだという歌です。それは僕という歌、少し明かりをいただけますか。皆さんプログラムの中にあの歌詞カードありまして、この曲はちょうど日本語訳しましたんです。内容は日本の千の風になっているというような曲あの似てます。でも日本の歌は千の風になっては亡くなった人、それをあの家族に送ったメッセージ。この曲は亡くなってるじゃなくて生きてるの、私たちの気持ちを表現している曲。お母さんのそばにいろいろの風景を自分の姿と思ってずっとそばにいますよと。私は笛になって川 の, あのせせらぎの音になってずっとお母さん見守っています。また私たち生きているうちね、ちょっと中国と日本の文化が違うから、この曲は40年ほど前のとても有名な曲です。それは僕、那就是我、お聴きください。
遥远方传来的山歌，那就是我，那就是我。第2部の前に、第2の前にちょっと、5分間の贈呈式、私4年前に日本の大震災の後、蔡総統東日本大震災支援消化基金作りました、東北3県の音楽やテールの子ども音大に入れば1年1人で1人に20万渡して、その後私たちのコンサート出てもらう、そうしたら生演奏のチャンスを提供する。やっぱりここで思い切り学生でここ演奏するのはいくらお金払っても演奏できないですね。最初の4人は4年前に4人いきなりサントリーホールでも歌ったんですよ。私は日本に来て20年経ってやっとサントリー歌えた感じで、この19歳で4人はサントリーホールで歌ったんですよ。ですからこの消化基金は、まあ、一応5年でと思って、来年は最後1年、今全部で10人います。今日は、今年の一人に、宮城県の出身の、宇賀里香さんという、ギターやってる人、彼女は大震災の時に自分のお父さん津波で亡くなったんで、それで今専属学院大学生1年生在学中、ここでちょっと贈呈式しようと思って、それでは宇賀さん、どうぞ。まあまあ、今年ね、まだ1年生ですが、本来ならここで1曲歌ってもらおうなと思って、でも彼女はギター弾きながら弾き当たりで、マイクはないと歌えないから、ここのホールはマイクで歌うのは禁止されています。だから皆さん来年期待してください。このホールじゃなくて、もしも私たちの大ホールでやってもらう。それでは今日は現金です、どうぞこれ頑張ってください。ちょっと聞こえて、宮城県出身の久我里亜と申します。今大学1年生でギターを弾きながら歌うシンガーソングライターをやっていて、今年から、お世話になります。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。それでは頑張ってください。ありがとうございました。それでは第2部の最初の2曲はお兄さん、シューベルトの2曲を歌ってもらいたい。やっぱりこの素敵のハマリキョホールは各曲ぴったりのホールですね。最初の曲は楽に寄すというシューベルトのこの28歳の時に作った曲です。音楽に対する感謝の念を力強く歌った曲、
音楽やってる人は誰でもこの曲を歌ってます。次の曲はセレナートという曲、本当にピアノの伴奏はギターの音を真似して作った曲です。それではこの2曲続けてお聴きください。Thank you.
Lasa wa diribus palis.